提供でお送りいたします。富の象徴といえばゴールド。美に寄り添うものも古代からゴールド。妖艶に黄金が舞い踊る姿をご覧ください。エキゾチックゴールド館。ここでおよそ4分ほどの休憩時間を取ります。ライトがつき